どうも、花です。今回はね、すげえ珍しくて、あれなんですよね。築、なんと3年で、台所が詰まったっていう感じなんですよね。でね、築3年で詰まるって、結構レアっていうか、まあ、ほぼ聞かないよね。築3年で。なんか、お料理教室とかやってりゃ、話別かなとは思うんだけど、普通のご家庭で詰まったっていうことなので、これからやっていきます。なんかね、普通じゃないような気はするんだけど、まあ、いつも通りやっていきますね。動画面白かったら、高評価、チャンネル登録、ツイッターフォロー、ぜひよろしくお願いします。ツイッターのアイコン、ここに出てるかな？ぜひ。よろしくお願いします。では現場の花さん、頑張ってきてください。はい、どうも、花です。今日も台所詰まりやっていきます。いつも通り取水確認からスタートしていきます。でね、すいません、この辺はね、音声が全然取れてなかったので、私の喋りのみでスタートさせていただきます。まずバーッと水流したらすぐ上がってくるような感じですよね。でね、こちらの戸建てさんは蛇口から出る水量が結構多い戸建てさんでしたね。そして水止めて引けを見てると、まあまあ、まあ引くは引くけどって感じですよね。そして水が引いた後のコポコポ音は鳴ってるような台所ですね。台所下の状況も見ておきます。曲がって曲がって蛇腹になって、サンリゴムで配管につながってるって感じですね。ちょっと調べたら、おそらくこれじゃないかなっていうのが分かったので、一緒に確認します。これを外してあげると、よいしょ、まあ、蛇腹ホースなんですけど、奥にこの蛇腹がベコって内側にめくれちゃってるんですよ。これが原因じゃないかなっていう予想ではあるんですよね。ちょっとピンボケしちゃってるんですけど、まあ、排水管の中はまあまあまあ使ってれば汚れる程度なので、この先はちょっと機械入れてみないと分かんないんですけども、覗いてみてる感じこんな感じで、まあ、多少汚れはある程度なんですよね。ちょっと蛇腹変えてみますね。変えるっていうよりか、変えなくてもいいんだな。蛇腹ホースがここから下が排水管にかぶってるところなんですよね。で、今めくれちゃってるのがおそらくこの辺なので、ちょっと詰めちゃいますね、一回。まあ、ブヨってなってるのがこっちまで行ってたら、まあ、蛇腹交換しないといけないんですけど、うまくすればこのぐらいで見てみるか。ああ、めくれちゃってるんだな。要は ここの隙間しか水が流れないような状態。あ、なんかこれもうあれだな、かなり出だしから多分ここぐらいってなると、そうなんですよね。私たちが工具入れたりするとこのめくれちゃうっていうのは あったりはするんですよね。少しなんかお電話でお話しした記憶で、その3年で詰まるっていうのがちょっと珍しいみたいなお話は私したかなとは思うんですけど、3年は多分過去最短ぐらいの速さなので、これはこんな潰れちゃって、出だしは本来ならこれの形なんですよ。今の違いで言えば、ここの閉塞がないっていう状態と、まあ、まっさらな新品な蛇腹ホースに変えてみての状態で、今水流してみますね。じゃあちょっと流してみます。
そうですね。まあ最後、まあ、水量がいいから最後ボボボボって、ただこれで新宿ロードから、はい、あ、そうですよ、やってるのは一気に水が流れるので、あの音が鳴ってしまうだけなので、詰まりっていうことではないですね。あとは熱いお湯をずっと流したりすると少し膨れる時があるかなっていうイメージなんですよね。ただ給湯器ってまあ60度がマックスなので、例えばこうパスタの茹で汁とかをいっぱい流すとか100度近いお湯を流すとか、戸建てさんで築3年でこのパターンは初めて見たので、こうポンと思い当たる節が今思いつくかって言われると、なんでこんなめくれちゃうんだろう。なんかトーラーとかって呼ばれるぐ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 る回るような機械を蛇腹通したりすると、内側のこの膜が剥がれてこうなっちゃうっていうのは、まあ私も経験もあるので言える部分ではあるんですよね。ちょっと外見てきちゃいます、はい、台所はね、ここに繋がってんの。もう申し分ない流れではあるんですけど、やっぱりこの汚れとかはひっついてるので、館内に汚れがあるのはまあ間違いないのかなというところではあるんですよね。私のめっちゃ正直に言ってしまえば、正直に言ってしまえば、まあ、館の中の汚れは、まあ、もちろんどこも使ってるのであるんですけども、3年で詰まるっていうのは先ほど申し上げた通り、まああまりない事例、まあ音と水の流れ方を見る限りだとまだまだ元気な状態なのかなっていうところではあるんですよね。蛇腹だけこれをちゃんとしっかりして様子見ていただいて、高圧洗浄入れなくてもいいのかななんて今回は思います。まあ機械使ってないですし、まあ今回面白い絵も撮れたので、これだけ水量が流れて外まで行くってことは、でお台所も1階で外の排水マスまで近いので、そこまで詰まりにくい物件さんではあるのかなっていうところではあるんですよね。まあ使用状況に本当によるっていう部分はあるんですけども、まあ管の経路的に見るとではありますね。まあ、あとは溜めて流すとか、油拭き取るとか、そういうのをやっていただけたりすると全然多分持ちは。とりあえず高圧洗浄はどうしますか。ただまあ中の状態まではさすがに見れてないので、じゃあ極端な話1週間後詰まりますってことも、まあ、なくはないですけども、可能性としてはもうほぼほぼないかなとは思うんですよ。むしろ3年なんかもったいないなっていう感じはあるはあるんですよね。そうですね、本当に詰まった時とかに、本当に詰まった時に掃除してくださいっていうのがいいのか、はい、定期的には 3年後とか4年後とか1回点検してみてもらった。ですね、そういう人いないですか。定期的にやられる方の方が少ないかなっていう印象ですね。詰まってからです。詰まってからで、ここで言えば台所が、まあ、現状バーッと水流した時は止めた時に一回ゴボゴボって一回なるんですけども、そうではなくてそのゴボゴボが長くなる時があるんですよ。詰まり始めるとゴボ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 って、そうなってきたら缶の中に油が溜まってきたかなとかってイメージしてもらって、でその時に業者を呼ぶとかぐらいでちょうどいいかなとは思います。いろいろ考えちゃったんですよね最初。
子さんがなんか流しちゃったみたいな、おもちゃ入れるとかちっちゃいものとか、なんかを入れてホースの下の方になんかいるのかなとか、はいはいはい、しねーこりゃこの感じなんだ、すごい、いろいろサイトで見てて、はい、なんか洗浄してくれるとか綺麗にしてくれるとか見てたんです。あー、はいはいはい、やるとは思うんですけど、まあ、その商売の仕方によると思います。例えば私は最初に何が原因だろうなって見ちゃう口なんですけど、例えば黙って高圧洗浄をやって、最後の最後に、あ、これ蛇腹がおかしかったですねってやっちゃえば、その清掃代ももらえるわけじゃないですか。ただなんか YouTube でやってる以上下手なことできないで、さすがにそこは正直に、はい、それもあってなんか変なとこに頼んじゃって、はい、後々なんかこんなんでしたとか言われちゃうと、はい、嫌だなとかいろいろ考えて、あとやっぱりこう見てくれる下とかもちゃんと、はい、ちゃんと詳しい人の方がいいんだろう。商売的にはそっちの方があれなんでしょうけど、まあなんかなんかなって思う節はあるので、全然違う。そうですよね。これはスーパー早い。どうするの？すっごい大変だったんだけど。ストレス溜まりますよね、これは。めっちゃ悩むから。